はい、お疲れ様です。マッキーです。ここ数日ちょっとね、仕事が忙しくて、なかなか釣りの動画撮影に行けてない状況です。で、まあ、やれても20分とかぐらいしかしてなくて、ちょっと、実況動画の配信が遅れてるんですけど、すいません、もうちょっと待ってください。はい。で、昨日はね、一応休みだったんですけど、小雨がちょっと降ってたっていうのもあって、で、あとね、昨日メガバスのスタッフさんがね、どうやら、動画というか、まあ、ロケに来てたみたいなんですよ。で、ちょっとね、自分が行くとこと結構、被りそうだったんで、まあなんか、せっかくロケに来てるんで、ちょっと邪魔しちゃ悪いかなーっていうのもあったんで、もう昨日は釣りに行くまいとして、もうゴロゴロしようと思ってやめました。で、あとね、髪とかもちょっと切りたかったんでですね。で、まあね、釣りには行ってないんですけど、その後にちょっとね、釣り具屋さん寄ったりとか、したんで、そちらで、まあ、大したもの買ってないんですけど、ご紹介しようかなと思います。はい、で、最初に、髪切り行った後に、釣り具屋さんで、DVD を買ってきました。もうちょっと雨でね、DVD でも見ながらゴロゴロしようかなと思って。で、こちらをちょっと買ってきました。JB エリート5。これ結構ね、毎年出るのを楽しみにして待ってるような DVD です。で、値段も2000円ぐらいですしね。で、トーナメントものとか結構好きなんでよく見ます。エリート5。はい。でね、これをね、買って、ウキウキしながら見ようとしたんですよ。で、まあまあ見たんですよ。見たんですけど、まさかのテレビが壊れました。本当に。見れたんですよ。見れたんですけど、途中でテレビの電源がいきなり落ちるんですよ。で、落ちて、また、ふって復帰するんですよ。で、そのね、落ちるタイミングが、ヒットシーンなんですよ、なぜか。本当に。不思議なぐらいに。で、ヒットシーンで、釣れたやんと思って見てたら、途中で電源が落ちて、なんかいいとこ全部飛ばされて、次復帰した時にはもう、このバスプロさんたちがこう魚をもう持ってる状態そういう状況が、たありました。もうちょっとね、テレビをね、復活させたら、買い直したらもう一回見ようと思います。はい。はい。で、まあまあ、これ今日メインじゃないんですよ。で、その後にね、ちょっとリサイクルショップの方に寄って、まあちょっと寄るの好きなんですよね。リサイクルショップ巡りが。ギターとかもあったりするんで。で、釣り具も結構あるじゃないですか。で、その釣り具の方をちょろっと見てたら、結構な掘り出し物を、見つけました。こちらです。はい。TDX、105HL。ちょっとね、ちょうど左巻きのリールが欲しかったんで、触らせてもらった感じ、すごい良かったんで、ちょっと購入してきてみました。はい。でね、意外とね、まあ、傷はちょいありますけど、年代を考えるとすごい綺麗なんですよね。思ったより。で、3000円ぐらいで、確か買ったと思います。3000円ちょっとかな。で、昨日、ちょっと一回全部ばらして、グリスだったり、オイルをさしてみたんですけど、すごい、調子いい感じに回るようになりました。ね。で、ちょっとね、さっきまで、使い古しのラインを巻いて、で、ちょっとテストにちょろっと投げに行ったんですけど、本当10分とかそのぐらいですけど、ピュピュッと投げに行ったんですけど、もう、めっちゃ飛びますね。久しぶりにダイワのリール使ってみましたけど、すごい調子よく飛んでくれました。やっぱね、このバスブームの時代のね、時のリールはいいものが多いですね。ちょっとびっくり。で、まあこちらに、まあもうライン取っちゃってるんですけど、今ね。すごい使えることが分かったので、まあジャンク気味でちょっと買ってきたんでどうかなと思ったんですけど、全然使えるんで。で、ちょっとね、ちゃんとしたラインを巻いてあげようと思って、ラインを買いに行ってきました、さっき。でね、これに、すごいね、高いラインを巻いてあると、
3000円で買ってきたんで、それにね、1500円とか2000円とかのラインとかあんま巻きたくなかったんで、ちょっとラインをね、買ってきました。こちらです。シーガーではありませんっていうラインです。はい。これ、クレハさんが多分出してて、クレハのシーガーシリーズっていう、結構ね、すごい、有名なラインがあるんですけど、まあ、シーガーを買っちゃうと、結構な値段するじゃないですか。で、これ3000円で買ってるんで、なんかね、嫌だったんで、シーガーじゃない、シーガーじゃありませんっていうラインを買いました。はい。これ、すごいなんかこう、ストレートなラインですよね。このなんていうかさ、名前ですか。はい。で、こちらの12ポンド、巻いて、今後、このリール使っていこうと思います。はい。でね、多分ね、うちに初めて、メイドインジャパンのリールが来ました。おそらくアブさんは全部、うちのアブガルシアさんたちは全員コリアさんだったと思います。はい、初めてメイドインジャパンが、うちに来ました。はい。違うな。多分違うっすね。待って、これもメイドインジャパンじゃないですか。クイックファイヤー。前紹介した。あ、2代目ですね。2代目のメイドインジャパンがうちに来ました。はい。はい。ということで、今回はこんな感じです。ちょっとどうしようかな。竿とも合わせてみようかな。うちこれ以外にはね、アブガルシアの竿しかないですからね。ちょっとトリックスターと合わせてみましょうか。はい。こんな感じです。はい。意外とかっこいいですよ。今後、こいつもちょいちょい動画に出てくると思います。早く入魂してみたいですね。ちょっと使うのが楽しみです。まあちょっと投げてきたんですけどね。はい。というわけで、今回は、特に何もないです。何もないです。ちょっとしたお買い物をしてきましたということです。でね、時々ね、そういう、リサイクルショップなんかを巡ってみると、こういう掘り出し物があるかもしれないですね。はい。だってね、3000円でね、そこら辺のワゴンのね、リールとか買うんやったら、こういうの買った方が全然マシですもんね。これも多分3万いくらとかするでしょ、確か。大和さんのこのリールは。はい。ということで、今回は掘り出し物を見つけてきたという動画にします。はい。以上です。お疲れ様です。バイバイ。それにね、1500円とか2000円とかのラインとかあんま巻きたくなかったんで、ちょっとラインをね、買ってきました。こちらです。シーガーではありませんっていうラインです。はい。これ、クレハさんが多分出してて、クレハのシーガーシリーズっていう、結構ね、すごい、有名なラインがあるんですけど、まあ、シーガーを買っちゃうと、結構な値段するじゃないですか。で、これ3000円で買ってるんで、なんかね、嫌だったんで、シーガーじゃない、シーガーじゃありませんっていうラインを買いました。はい。これ、すごいなんかこう、ストレートなラインですよね。このなんていうかさ、名前ですか。はい。で、こちらの12ポンド、巻いて、今後、このリール使っていこうと思います。はい。でね、多分ね、うちに初めて、メイドインジャパンのリールが来ました。おそらくアブさんは全部、うちのアブガルシアさんたちは全員コリアさんだったと思います。はい。初めてメイドインジャパンが、うちに来ました。はい。違うな。多分違う。ありました。もうちょっとね、テレビをね、復活させたら、買い直したらもう一回見ようと思います。はい。はい。で、まあこれ今日メインじゃないんですよ。で、その後にね、ちょっとリサイクルショップの方に寄って、ちょっと寄るの好きなんですよね。リサイクルショップ巡りが。ギターとかもあったりするんで。で、釣り具も結構あるじゃないですか。で、その釣り具の方をちょろっと見てたら、結構な掘り出し物を、見つけました。こちらです。はい。
TDX、105HL。うん。ちょっとね、ちょうど左巻きのリールが欲しかったんで、触らせてもらった感じ、すごい良かったんで、ちょっと購入してきてみました。はい。でね、意外とね、傷はちょいちょいありますけど、年代を考えるとすごい綺麗なんですよね。思ったより。うん。で、3000円ぐらいで、確か買ったと思います。3000円ちょっとかな。うん。で、昨日、ちょっと一回全部ばらして、グリスだったり、オイルをさしてみたんですけど、すごい。はい、お疲れ様です。マッキーです。ここ数日ちょっとね、仕事が忙しくて、なかなか釣りの動画撮影に行けてない状況です。で、やれても20分とかぐらいしかしてなくて、ちょっと、実況動画の配信が遅れてるんですけど、すいません。もうちょっと待ってください。はい。で、昨日はね、一応休みだったんですけど、小雨がちょっと降ってたっていうのもあって、で、あとね、昨日メガバスのスタッフさんがね、どうやら、動画というか、ロケに来てたみたいなんですよ。で、ちょっとね、自分が行くとこと結構、被りそうだったんで、なんか、せっかくロケに来てるんで、ちょっと邪魔しちゃ悪いかなーっていうのもあったんで、もう昨日は釣りに行くまいとして、もうゴロゴロしようと思ってやめました。で、あとね、髪とかもちょっと切りたかったんでですね。うん。で、釣りには行ってないんですけど、その後にちょっとね、釣り具屋さん寄ったりとか、したんで、そちらで、大したもの買ってないんですけど、ご紹介しようかなと思います。はい。で、最初に、髪切った後に、釣り具、調子いい感じに回るようになりました。ね。で、ちょっとね、さっきまで、使い古しのラインを巻いて、で、ちょっとテストにちょろっと投げに行ったんですけど、本当10分とかそのぐらいですけど、ピュピュッと投げに行ったんですけど、もう、めっちゃ飛びますね。うん。久しぶりにダイワのリール使ってみましたけど、すごい調子よく飛んでくれました。やっぱね、このバスブームの時代のね、時のリールはいいものが多いですね。ちょっとびっくり。で、こちらに、もうライン取っちゃってるんですけど、今ね。すごい使えることが分かったので、ジャンク気味でちょっと買ってきたんで、どうかなと思ったんですけど、全然使えるんで。で、ちょっとね、ちゃんとしたラインを巻いてあげようと思って、ラインを買いに行ってきました、さっき。でね、これに、すごいね、高いラインを巻いてあると、3000円で買ってきたんで、屋さんで、DVD を買ってきました。もうちょっと雨でね、DVD でも見ながらゴロゴロしようかなと思って。で、こちらをちょっと買ってきました。JB エリート5。これ結構ね、毎年出るのを楽しみにして待ってるような DVD です。で、値段も2000円ぐらいですしね。で、トーナメントものとか結構好きなんでよく見ます。エリート5。はい。でね、これをね、買って、ウキウキしながら見ようとしたんですよ。で、見たんですよ。見たんですけど、まさかの、テレビが壊れました。本当に。見れたんですよ。見れたんですけど、途中で、テレビの電源がいきなり落ちるんですよ。で、落ちて、また、ふって復帰するんですよ。で、そのね、落ちるタイミングが、ヒットシーンなんですよ、なぜか。本当に。不思議なぐらいに。で、ヒットシーンで、釣れたやんと思って見てたら、途中で電源が落ちて、なんかいいとこ全部飛ばされて、次復帰した時にはもう、このバスプロさんたちが、こう、魚をもう持ってる状態。そういう状況が、